新大阪を出ますと、高槻共同通に停車します。ご乗車の際は降りられるお客様をお先にお通しください。
芦田線は秘境路線と言っても過言ではないでしょう。
最後までご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。